とことんやりこむ。どうも、なおちんです。本日も妖怪学園 YYY 学園生活やっていきます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではやっていきましょう。さあ今日ですけども、ハメをやりたいと思います。まあハメ結構卑怯です。かなり卑怯なので、使う場所とかを選んでやった方がいいと思います。うん、かなり、これヤバめのハメ技となっております。ではまず説明していきますね。このハメ技に必要な装備があります。その装備というのがこれですね。凍てついたフラスコです。これを2つ装備してください。凍てついたフラスコ2つ、うん、1つじゃなくて2つですよ。これをチャージ攻撃で投げると落ちた場所が凍りつきます。で凍りつくと、敵がね、凍結の症状になって動けなくなるんですよ。動けないっていうか、必殺技とかがキャンセルされるんですよ。それをね、用いたハメになるんですけども、まず、これをね投げるでしょ。チャージで投げます。で凍りつきます。で、凍りついてる間にこっち側の別のフラスコにチェンジします。でそしたらばまたチャージで撃てるので、それを投げます。で投げ終わったらまたこっちに戻って投げる、戻って投げる、戻って投げる、この繰り返しだけです。はい、他の装備は何もいらないですね。この凍てついたフラスコ2つだけです。この2つだけ必要ですね。あとは何もいりません。特にねプレイヤースキルなどもいらずに、やることができます。はい、ではまあ、実際にやってみましょう。ではやっていきましょう。まあ説明の通り、凍りつくフラスコですね。これのチャージ攻撃を当てます。はい、で当ててる間にもう片方の、凍てついたフラスコに交換して投げます。この繰り返しですね。凍結状態で敵の必殺技が常にキャンセルされる状態になります。でたまにね、通常攻撃をしてくる時もある。うん、なんかちょっと抜けて、必殺技を打ってくることもあるけども、ごく稀です。ほぼほぼ何もしてこない。もうそこにね釘付けにしていくことができるので、まあハメですよね。うん、かなりハメで、自分がこれではめておいて仲間に攻撃させて速攻で倒すというやり方ですね。でこれソロでもできます。自分が、これではめて、でコンピューターが、ガシガシ攻撃してくれて倒す、そういうやり方もできます。うん、まあ、5区の敵ってねすごく HP が高いし攻撃力も高いので、どうしても勝ちたいなっていう時あるじゃないですか。そういう時に、まあ、やるといいと思います。あとこの俺が今やってるようにレベル上げですね。レベル上げの時に、まあ、高速で回りたい時、これをやるといいと思います。まあ、普通にやるとちょっと面白みがなくなるかもしれないので、おすすめはしないんですけども、まあ、レベル上げ、そして絶対勝ちたいっていう時にやるといいと思います。じゃあ、もう一つですね。あ、今回無理だったんですけども、大体 MVP 取れます。大体取れる。うん、なぜかというと、ずっとね異常状態を起こし続けるので、それでポイントが入ってくるんでしょうね。うん、大体 MVP 取れますので、はい、まあそれもいいことですよね。ではソロでやってみましょう。ソロでもいけます。あ、ブルポンは凍結に強いとかあるっけ。いや凍結に強いやつでも、これ効くので大丈夫ですね。うん、あのゾロゾロドロイドか、あれ凍結に強いんだけども、これではめることができます。まあ、こういう感じでいけるね。う
まあまあパーティープレイ推奨だね本当にパーティー推奨です。うん、あんまり攻撃してくれない、あんまり攻撃してくれないのでパーティー推奨ですね。ああでもまあこれブルポンは結構吹っ飛ぶんであれなんだけども、あまり吹っ飛ばない敵、ほぼ吹っ飛ばないやつ結構いると思うんですけども、そういうのにはもう抜群ですよね。吹っ飛ばない、ノックバックしないキャラ、まあでかい相手だったら大概そうだと思うんですけど、それにはもってこいですね。ブルポンも吹っ飛んだりするけども、まあ画面端に追い詰めれば全然大丈夫ですね。このちょっとちっちゃめのやつ溜めたことなかったのでいけるかなと思ったんだけども、全然大丈夫ですね、いける。このハメはほぼほぼ最強だな。あーちょっとミスることもあるけども、まあたまになんで大丈夫でしょう。誤差、いやこれでね、5区の勝率は相当上がると思いますよ。勝率、いやむしろこれ勝つことしかないね。負けることはほぼほぼないんじゃないですか、はめちゃえば。おそらくラスボスもいけると思う。ラスボス、あいつのあのアルマゲドゥーンか、あれもね確かキャンセルできるのではめれるんじゃないですか。僕のあいつはね強いからね。でもあれと戦うの面白いんだ。あいつと戦うの俺ほんと好きで、あれはね、すごい楽しみですね。なのでまあこのハメを使うのは緊急事態ですね。もうどうしてもっていう時に使うといいと思います。あとは普通にやった方が楽しいので、はい、普通にやりましょう。はい、ということで今日はハメ技を紹介してみました。これ結構やばいので取り扱いにはご注意ください。でも5区とか、絶対と言っていいほど勝てるようになるので、はい、いいかと思います。またねこのフラスコもなんかマルチができるようになって素材が入手しやすくなりましたよね。それで簡単に作ることできますので、はい、まあこれ1個必ず持ってた方がいいと思います。かなり役に立つ装備ですのでおすすめです。ではまた出していきますのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいやー。